なりたいチャンネルです。新しく様々な自然音も始めました。そちらもよろしくお願いします。雲ですが、何か非公式会談後、非公式会談録朗読を始めます。雲ですが、何か非公式会談後、シロさんには悪いけど、この場を利用させてもらう。真言教がどういった宗教なのか、それは待ち時間でソフィアさんに教えてもらった。そこからの推測と、教皇を名乗る老人の言葉で、真言教が世界のシステムに関して相当深い理解があると判断。それならば、彼らの知るところの世界の現状とやらを教えてもらおう。僕の知る情報は近畿によるところと、シロさんが教えてくれたものだけ。近畿の情報に偽りはないとしても、シロさんの情報に偽りがないとは言い切れない。今は第三者の意見が聞ける貴重な席なのだから、これを利用しない手はない。かといって、ここであんまり僕の市場を優先して、交渉がシロさんの不利に働くような事態になるのはまずいな。僕はシロさんの行為で生活できているんだし、生かされてるとも言える。ここでシロさんの不況を買えば、良くて放逐。悪ければ殺されてもおかしくない。シロさんの真意がこの会談中に分かればいいけど、それで僕のことを始末するという流れになるのはまずい。どうにか、シロさんの腹を探りつつ、機嫌を損ねないように、かつ真言教に対して有利になるように交渉を進める。なかなかどうして、無茶ぶりにも程がある。僕は前世では一階の高校生に過ぎなかったし、今世ではそもそもまともな暮らしをしている期間の方が短い野生児。それが、世界の管理者を名乗るシロさんと、人族最大の宗教組織である真言教のトップを相手取らないといけないなんて、ちょっと難易度高すぎるかな。正直、どこまでがシロさんに許されるボーダーラインなのか、それすらもわからないし、慎重に話を進めていく必要がある。場合によっては、シロさんの真意を確かめるのは諦めて、真言教徒の対話に集中しなければならないだろう。まあ、いざとなれば真言教はシロさんが抑えてくれるだろうし、心配はしてない。僕が気にすべきことは、どこまでシロさんの内側に踏み込めるか。そこを見極めないと。魂の摩耗に関して、真言教ではどこまで把握していますか？まずはそこら辺から切り込んでいく。真言教がどこまで把握しているのか、僕は知らないし、知っているのもシロさんから与えられた情報のみ。どれが正しくて、どれが正しくないのか、それすら判断できない。シロさんの顔色を伺う。変化なし。これは、続けても大丈夫だということか。シロさんは表情の変化がないから読みにくい。真言教としては危機的状況にないと判断しております。教皇の言葉に違和感が。これは、もしや魂の摩耗に関しては全く何も把握してないんじゃないか？シロさんの話が本当なら、すでに来世を送れるかも怪しいほど、魂が摩耗している人々がたくさんいる。何せ、僕が憤怒に囚われて虐殺していた人々こそ、そういった理由で隔離されていたのだから。彼らの隔離にはもう一人の神だという、あの僕を一方的に叩きのめした黒い男が関与しているという。だとすれば、これは真実の可能性が高い。もしそれが嘘ならば、僕があの黒い男に直接確かめればそれが露呈する。そのリスクを考えずに、嘘に他人を持ち込むわけがない。僕がそう思い込むのを見越してだとか、黒い男に会う機会がないからだとか、そもそも黒い男もグルだとか、否定することはいくらでもできるけど、全部を全部疑っていたらキリがない。世界の住人の魂の摩耗が本当の話だと仮定して、教皇の言葉はあまりにも現状を理解できていない。すでにあれだけの数の人間が来世を送れるかもわからないという末期に近い状況なのに、危機意識が低すぎる。だとすれば、この件を全く知らないのではないか？危機的状況にない、ね。すでに万を超える人々が来世を送れるかも怪しいというのに、教皇の瞳に動揺が浮かぶ。それも一瞬のことですぐに平静を装ったが、それができたのは教皇だけ。他の真言教のメンバーは動揺を隠しきれていない。
まずったかもしれない。シンゴン卿が知らないようなこんな絶好のカードを序盤で切ってしまった。しかも何の交渉もせずに。それだけならまだいい。問題はシロさんがあえてこの情報をシンゴン卿に伝えていなかった場合、僕は勝手に相手に貴重な情報を与えてしまったことになる。ちらりと横を確認する。シロさんは動かない。だとしたらセーフということか。まだ僕はシロさんの逆鱗には触れていない。交渉で不利になるような情報は与えていない。そう思いたいけど、表情が読めないのがこんなに心臓に悪いというのも相手がシロさんならではだな。それは本当のことですかな。取り繕っても仕方がないと判断したのか、教皇が重い口を開く。管理者ギュリエディストディースがその件には関与しています。彼の名をこの場で借りて、それが真実であると誓いましょう。僕の代わりにシロさんが教皇の問いに答える。あの黒い男の名前を出したということは、この話は本当だということで間違いないだろう。仮にも管理者である彼が僕らをたばかるためにそんな嘘をつくとも思えない。それは教皇の目が鋭く光ったことからも推測できる。率直な意見をお聞きしたい。シロ様の見立てではどの程度この世界は持ちますかな。教皇が問いただす。近いうちに崩壊するでしょう。教皇の問いにシロさんの出した答えは曖昧なものだった。正確な数値を出すことなく近いうちという。それは僕に渡された本にも書いてあった文言。嘘は言わない代わりに真実も話さない。そんな風に取れる言葉、具体的にはどの程度と教えていただくことはできないのですか。僕が感じたことを教皇も思ったらしい。口調は厳しいものではないのに、言い逃れは許さないという、そんな副音声が聞こえてきそうだった。それを私に聞くのはお門違いでしょう。その教皇の言葉をバッサリと切り捨てる。勘違いしないでいただきたいのですが、私はそもそもこの世界にとって部外者です。好意でこの世界を救う手伝いをしようとして這いますが、本来であればあなた方だけで解決しなければならないことのはずです。今更部外者である私に危機を知らされて慌てふためくようでは、明日世界が滅びると言われても何もできずおろおろするしかできないでしょう。その言葉には、部外者にすら知られている世界の危機すら察知できないのか、という皮肉が込められているかのようだった。非公式会談6。行為を無下にするのならば協力してやる義理はない。そう言わんばかりの言葉に、私は己の失敗を悟る。自ら言ったではないか。腹を割って話すと、その言葉をないがしろにし、シロ様の言葉を疑った結果がこの返答。であるならば、我々は彼女にこう判断されてしまったということだ。協力する価値なし。それは何としてでも避けねばならない。黒竜様の名前を出すということは、少なくともシロ様がかのお方と通じているということ。シロ様自身が管理者であるか否かはまだ判断ができないが、正真正銘の管理者とつながりがあるというだけで無下にはできない。それに世界の危機は我らが予想しているよりもずっと深刻な模様。魂の摩耗というものがどういった現象なのか、詳しい説明がなされていないので想像するしかできないが、ある程度の予想はできる。それが黒竜様が関与しているとなれば、その重要性は高い。高すぎる。それをどうしてこの世界の住人である私たちが知らぬのだと、シロ様に誤解に言われても仕方がないほどに。もはや腹を探る段階ではない。今回協力を依頼されているのはエルフへの対抗措置。世界の危機に関する協力依頼はされていない。つまりはシロ様にとってシンゴン卿はその程度だということだろう。シロ様の口から語られた世界救済の活動にはシンゴン卿の協力など不要であると最初からそう伝えられていたのだ。それを勘違いし、シンゴン卿の立ち位置を過大評価してしまったがゆえの失敗。これ以上シンゴン卿の信用を落とすことはできぬ。わずかに残っている世界救済の糸口を見失うことになってしまう。言わせておけば、勝手な口を開いたのはシンゴン卿の軍部を統括する将軍。その口が再び開く前に
私は言葉を発する。控えよ将軍。控えよという言葉で将軍が得意そうな顔をし、続く将軍という言葉で一気にその表情が急転する。え？控えよと言った。この方々との交渉が失敗したとあれば、将軍の首一つでは済まされないのだと理解したまえ。将軍以外にも、シロ様の発言に気を悪くしていた面々への牽制。そして、シロ様方に私がこの交渉をそれだけ重く見ていることをアピール。正直、将軍がしでかしたことを挽回できるほどの重みはない。将軍の言葉で、シロ様には見限られたかもしれぬのだ。もし本当にそうなってしまえば、私は将軍のみならず、その一族郎党の首を差し出してシロ様のご機嫌を伺わなければならないかもしれぬ。将軍は短気ではあるが、これまで共に戦い続けてきた同志。こんなところで失うわけにはいかない。身内が失礼いたしました。ご不快でしたら退出させましょう。私の仕立ての対応に、他のメンバーもようやく退治している相手が自分たちよりも上位にいることを理解したようだ。そのようにあらかじめ言い含めていても、私以外に上の存在というものに相対したことがないので、実感が湧かなかったのであろう。結構、短い言葉。いてもいなくても変わりはない。そんな言葉が後に続いてきそうだった。シロ様が席を立つ様子はない。まだ、ギリギリ言葉を交わすだけの価値はあると判断してもらえているということか。それならば、挽回の機会も残されている。ここからは失敗は許されない。発言には細心の注意を払わなければ。シロ様のお言葉で我が身の不甲斐なさを思い知りました。つきましては、そんな我らにシロ様のお力をお借りしたく思います。厚かましい願いであるとは重々承知しておりますが、何卒ご検討願えないでしょうか。まずは協力関係を細くてもいいので気づくことから。この場で交渉が決裂してしまえば、真言教は今後世界の情勢から一歩も二歩も出遅れかねない。協力関係を築くことができれば、信頼を勝ち得る機会もある。そうなれば、より深い案件を知ることもできよう。まずはエルフ打倒に向けて協力する。正直結界に守られ手出しできないエルフを打倒できるのであれば、願ってもない申し出。エルフを打倒することは真言教にとっても世界にとってもプラスにはなってもマイナスにはならない。であれば、その協力をするのは諸手を挙げて賛成なのだ。それより先は、シロ様の信頼を勝ち得てから探るしかあるまい。信頼を得られるかどうかは、今後の働き次第であろう。今日はそれを聞けただけで満足です。とりあえず、足並みを揃える気はあると、そう受け取って構いませんね。はい、必ずやあなた様のお役に立ちましょう。間髪入れずに返答する。シロ様の言葉から、今日はこれ以上語ることはないと、そう察せられる。もっと話し合いたいことは多くあるが、致し方あるまい。この会談が始まる前から、我々には、はい、という答えしか残されている道がなかったのだから。はい、と答えたからには、シロ様に語るべき言葉はない。もしかすればもっと多くを語ってくれたのかもしれないが、それは言ってもせんないこと。交渉は決裂こそしなかったが、成功したとも言い難い。むしろ、失敗一歩手前と受け取るべきであろう。かろうじて見捨てられなかった。そんな印象が拭えない。では、近いうちに今後の予定をすり合わせる場を設けましょう。また来ます。シロ様がそう締めくくり、席を立とうとする。待って。それを、ソフィア嬢が止める。私の話はまだ終わってないんだけど。どうやらまだこの席は続くようだ。それも、不利な方向に。次回は、雲ですか？何か？非公式階段7、非公式階段8、高評価、チャンネル登録、お願いします。応援コメント励みになります。ありがとうございます。